次。お次。どっちにしよっかな。どっちが早く終わる？じゃあ韓国式かな。じゃあ韓国式。帰りたい？いやそんなことないですよ。退屈？いや嫌だ。どうぞどうぞ。韓国式なんですか。体冷えちゃった？半袖だから。大丈夫ですよ。大丈夫ですか？僕最近マッサージ結構行くんですよ。おーへー。なんか時間あれば、はいはい、空き時間とか今まで何したらいいか分かってなかったんですけど、うん、なんかじゃあマッサージとか行ったらほぐれるし、うん、しかもなんか60分とかもさ、うん、時間潰せるじゃん。時間決まってるからね、うん、でしかも横になれるから、はいはいはい、なんかめちゃめちゃ効率もなんかいいなと思って、うん、一石二鳥だなと思って、うん、マッサージとか行くんですけど、はいはいはい、韓国式僕すごい好きで。韓国式っつうのは何が違うの？まあ、施術してくれる人。いやいや絶対違うでしょ。それじゃない。何人が施術してくれるかで決まってるわけじゃないでしょ。韓国の方が関係ないでしょ。いやでもだってそのノウハウがさその人があるんですか。何か違うの？あれ系？上に乗っかる系？上にはそんな乗っかんなかったな。でも、まあ、韓国式ってな、どういうやつ？韓国式ってのは、まあ、コルギみたいなやつってこと？ちょっとそこら辺はちょっとわからないんですけど、僕が思う韓国式はですね、その韓国の方がやってくださるっていうものを、じゃあ韓国の人マッサージにしようかな、うん、このね、そういうことですね。韓国の人マッサージがなぜ好きかっていう話なんですけど、日本のマッサージもね、好きなんですけど、うん、やっぱり日本のマッサージの方って、うん、すごい丁寧で、はい、すごく寄り添ってくれるわけですよ。どうですか、はいはいはい、気持ちいいですかみたいな。で、終わった後も、いかがだったでしょうか、はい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 、みたいなことがあるんですけど、はいはいはい、韓国式の場合ね、はい、なんか、はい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 気持ちよかったバイバイみたいな感じなわけですよ。ああでも想像に固くないな。なんかもうこう有無を言わさず気持ちよかった気持ちになれて帰れるんだよね。そこがなんか僕的にはその韓国式のなんかすがすがしさを感じてなんかね心地よく好きなんだよね。あとなんか僕のこと見てなんかすごいねなんていうの子供ってすごい言って来たんですよね。なんか子供って言ってくるんですよ。子供どうした子供って言われて。で、肩凝るんですよ、みたいなこと言って、はいはいはい、子供肩凝らないよって言って。で、触られたら、うん、子供がなんで肩凝るのでもなんか、そういうなんかね、面白い。温かみを感じる感じが、なんかやっぱ、タメ口っていいんですよね、なんか。あ、うん、まあ、壁がね、あんまないかな、うん。あんまない感じがして。てか、日本の方にタメ口されるより、なんか、韓国の方にタメ口をね、うん、使われたりすると、余計になんか、まあ、距離近い感じでいいなっていうふうに思ったりする。うん、まあ、そんな。マッサージね。行くマッサージ。いやー、行ったことないね。一回も？一回も行ったことない。あ、それはマッサージなしの体になってしまったら困るから？ああ、まあそれもある。一回行ったら行き続けなきゃいけないんだろうなって思うのと、大体のね、体の凝りは筋トレでなんとかなるよ。って、俺の持論だけど。え、急になんか、インストラクターみたいな。本当に本当に。なんかね、肩こりとかね、うん、首のこりとか結構ひどいのよ。あ、そうなんだ。うん、でも、寝る前に筋トレすると翌日治ってんだよね。結構良くなるからさ。え、筋トレっていうのは、肩の筋トレとかってわけではなくて。うん、腕立てすれば肩こりなくなる俺。マジで？腕立てだけ無理なんだよね、自分。ほんと。腕立て NG。腕立てだけはできないんですよ。じゃあまあまあマッサージとかね。優しいのか優しくないのか分かんない開始されてましたけど。韓国式マッサージちょっと気になるけどね、本来の意味のね。あ、そうなの、ね、どういうことなんでしょう。何か、太鼓式とかはまあ、あるじゃん。うん、なんかこう。韓国式でも聞いたことないの、ね、ストレッチっぽい感じのやつだけどね。うん。おーい。もう一個行き。もう OK。もう大丈夫。はい、ということで以上お話しさせていただきました、今週の西山ニュースでした。来週は梅ちゃんが担当し